ご視聴いただきましてありがとうございます。かずおじの趣味チャンネルでございます。今回は前回に引き続き後編をお送りいたします。今回の動画は航空自衛隊 C2 輸送機からポケモンジェットまで出てまいりますので、よろしかったら最後までご視聴ください。それではよろしくお願いいたします。
外線、国内線、そして航空自衛隊といろいろな機種を見ることもでき、とても楽しい有意義な時間が過ごすことができました。それではどうもご視聴いただきましてありがとうございました。和夫寺の趣味チャンネルでございました。